から選べる。でっかい。なかなかこんだけ大きいサイズの唐揚げないんで、これが魅力かな。唐揚げがでかいでかい。でかいね。仕事働く人さ、お腹に満足するの。まだなんじゃないの。辛いです。切出来，这样的。鍋のスープ鶏からと豚からと。それでゆで卵ランチで絵は唐揚げ絵は毎日変わるからでも1個ゆで卵サービスについてくるから。ちょっと待ってください。
お店ができたのは何年前ぐらいになるんですか？前の人は2年やっとったから、だいたい16年くらい。お店を始められたのはまた別の方が最初に。そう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 。これは友達に中国に帰るから私にしてもらうから。四川、そう四川省の出身。この料理も四川料理。四川料理全部じゃなくて特別に四川料理あるから、大体は中華料理、日本人の口合わせて、日本人の辛さに合わせた辛さになってるって。でも日本人でも辛い好きな人多いよ今。台湾ラーメン。野菜炒め。お店にはよく来られるんですか？初めて。今日は何を頼まれたんですか？定食と日替わり。鶏のカレーラーでっかい。一つ一つが結構大きい。
ございます。ラーメンセットではい醤油ラーメはい。ンと焼き飯を盛りでしてください。龟哥行啊，赊到台灣東哥就一邊買有啲。安くて美味しい。はい。チャーハンはお味はいかがですか？美味しいです。十分です。ニンニクチャーハン、はい、何ヶ月に1回とかは、はい、来てます。唐揚げが好きなんですよ。もう食べたなったなっていう時に来るような感じで来てます。なかなかこんだけ大きいサイズの唐揚げないんで、これが魅力かな。味も、肉汁が出てきて美味しいです。
それなんてまだなんじゃないよ。做冷面那种面的那种的。都在这里。ちょっと混ぜて。ここのお店好きで週末によく来るんです。辛いのが好き。家でそんなに辛いのはできない。豚肉のピリ辛に感じです。これすごいな量が。さっきグツグツなってたもんね。辛いです。ここにもすごいでしょ。唐揚げも大きさがね。家ではこんな大きさはできません。1週間頑張ったらコックさんも四川の方。そう、四川両方とも四川。四川で料理をずっとされてたんです。そうそうそう。哎，就全部到这包的，这些哪敢用那个嘛？那个剪出来哪好甜嘛？都是12号的。12号。
ラデシックですね。お待ちしました。一个炒饭，又来个一比毛一定吃。結構よく皆さんでお店は利用されたりするんですか？美味しい。お味はいかがでした？美味しい。満腹です。最高です。いつも合います。本格的な味でカレーです。チャーハン味どうだった？美味しかった。いいじゃないか。1回で5キロ。1回5キロ。2回とか。そう1回5キロ。はい。
一个炒饭，一个冷面，一个单品，你来那个。はい、ではいらない。唐揚げは何個ぐらい作りますか？ 10キロぐらい。はい、唐揚げだけ。哎，哦，有就好吃。两个台湾都是青椒辣。还有个更面了吧？两个冬瓜子，一个拉面，一个盐。包给你了，我这边呢，对吧？这个。
まあ美味しいですね。料理の種類も多いですけど、ランチも安いしね。唐揚げがでかい。でかい。でかいね。お気に入りのこうメニューというか。台湾ラーメン。ちょうどいいから。ホイコーローも美味しいです。そう月曜日から土曜日ランチやってます。おすすめのメニューはありますか？で今お客さんさ一番好きはディスクはエビマヨとチンジャオロースの方がいい。料理の量がセットだと1人前ずつ。そうそうそう、全部一人前ずつ。どうしてその量になったというか。仕事働く人さ、お腹に満足するの。平日とか働かれてる方が来られたりされるんですか？そうですね、仕事人多いからやっぱり、土日はちょっと家族多い。今日はありがとうございました。